皆さんようこそ、東方ゆっくりスクールへ、研究部部長のゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。今回は東方プロジェクトでも最強と名高いキャラクターのヘカーティアラキスラズリを倒せる可能性がある能力者を解説していきますよ。地獄の女神であるヘカーティアの実力と、能力者の対抗策がどんなものかすごく気になるぜ。彼女たちの恐ろしい能力の秘密に注目ですよ。もし面白そうだと思ったらこの研究部に入部してくださいね。また、高評価だけでも押してくれるとモチベーションにつながるのでお願いするぜ。それでは早速授業開始です。それではまずはじめに、あの地獄でトップに君臨するヘカーティアラキスラズリとは一体どんなキャラなのか解説しますね。東方漢樹伝の EX ボスであるヘカーティアラキスラズリは、東方界でも屈指の強さを誇ると言われているのです。おお、さすがは地獄の女神だけあってそんなにも強いのか。ヘカーティアは月の女神が夢の中に逃げ込むであることを予測していた純子が先手を打って、協力を持ちかけた切り札なのですよ。そのことからエクストラステージの名前は切り札はいつだって握手となっているぞ。ヘカーティアの能力は3つの体を持つ程度の能力、髪の色も月は金髪、地球は青髪、異界は赤髪と変化します。幻想郷は異界に当たるらしく、普段見かけるヘカーティアは赤髪のようですね。ズンさん曰く、おそらくだけど髪の色ごとに全部性格も変わるよ、とのこと。髪の色で性格が変わっていたんだな。そう、実際赤ヘカは丸っこい目つきで、口調も和4のような軽い感じで、優しそうですが、青ヘカは釣り目でどこかへすっきがありそうな顔つきとなります。青ヘカは口元に指先を当てる癖があり、かなり色気のありますね。口調は赤よりも心なしか丁寧で、和4のような芝居じみた言葉遣いはしません。身体によって性格や口調が変わるって面白い設定だな。またヘカーティアというと、沖縄の国際通りでありそうな面白 T シャツですよね。ズンさん曰く、ヘカーティアというたくさんの要素があるキャラは通常ゴテゴテしがちなんですが、それをあえてシンプルな T シャツに変な格好を取り入れて人とは違うことを表してるようですよ。ちなみに東方漢樹伝のタイトルの意味はいろいろあるのですが、もし漢樹はヘカーティアラキスラズリを指しているのならば旧作以来のエクストラボスの名前が使われたタイトルとなります。ちなみにラキスラズリは天空という意味があります。漢樹伝の次の作品といえば、そんなヘカーティアラキスラズリの強さは本当に一級品。東方外来異変の制作者ズンさんインタビューによると、反則的な敵なので勝負する段階に至っていない。なのでこれはお遊びでしかないのです。幻想郷とか月の都とかいうレベルを完全に超えている。とのことで、とんでもない化け物なんですよ。そんな奴に勝てる奴なんているのか？東方界屈指のお酒飲み、ビール神にそこまで言わせるなんて。常にビールを飲む程度の能力。また地獄ではなんと四季様がヘカーティア様と呼ぶほど偉いのです。嘘でしょ。役もゆかりも逆らえないと言わせた幻想郷の閻魔様よりも上？山田ナブが鬼の組織の一管理職レベルということを考えると雲の上すぎて見えませんね。山田ナブっていうなし。でもそれは確かにあまりにも化け物すぎるぜ。またヘカーティアは一人で最強力すぎる上に能力によりそれが3人分なんですよ。つまり最強がまた2人分追加ということかよ。そう、3人になるというのはあまりにもシンプルですが強力。また体同士を通して空間の移動も可能。頭に乗っている大きな玉を入れ替えると全身別の身体に入れ替わるようです。異界というのは幻想郷を含んだ月と地球以外の全ての異世界を含めたもの。それぞれの地獄に別々の体を持っていて、自由に入れ替わることができるのです。そしてこの異世界を移動することができるということが厄介なんですよ。ほう、でもこれは補助的な能力なんじゃないの？それがそうでもなく、この能力によって数々の最強能力者が積みます。異世界を移動できるということは、つまり空間を行き来できる、ということは、境界線を操る程度の能力を持つ役もゆかりや時間を操る程度の能力を持ついざよい昨夜のようなチート能力者でも対応可能ということですよ。なるほど、時空と空間は密接に繋がっているから時間を操れるかぐやや昨夜も対応できるってことか。確かにそれは厄介すぎるな。また、コアとも呼べる魂はそれぞれの世界の地獄にあるなど、敵として見るとなかなかまともに手が出せない厄介な存在なんですよ。つまり、ラジコン本体を壊しても、操作している側を倒さないといけないから厄介というわけか。こんなハイスペックに勝てる奴いるのかよ。それが勝てる可能性のある能力を持つキャラがいるんですよ。それではまずはじめに紹介するヘカキラーキャラは渡月より姫です。おお、MMD 解説で大活躍している強キャラじゃんか。彼女なら勝てる可能性は大いにありますね。なんといっても彼女は制作者ズンさん本人からチートキャラと呼ばせたキャラ。そんなにも強いのかよ。そう、その強さのせいでゲームに肌せないと言われてしまいました。めちゃくちゃかわいそうなキャラやん。そんな彼女の能力は心霊を呼ぶことができる程度の能力。この能力は八百万の髪を下ろすことが可能。本人のセリフからすると、数が非常に多いことではなく文字通り800万なようです。真面目で嘘はつかないであろうより姫本人も。私には八百万の技がある。
1人と2つしか使っていないんだからあと399万回連戦しても勝てる計算。とのこと。しかもこれはチート能力者のいざよい昨夜に勝った後に言っているからな。実は東方プロジェクトの主人公白霊霊夢も神おろしの能力を使えるのですが、頼姫はそれの完成版で、いろんな儀式を省略して速攻で有名どころの力のある神様を出すことが可能。さらにマリサの戦いにて、神を出しても自立して攻撃することも可能という完全にチート能力を使い回すことができるのですよ。確かにこんなキャラゲームに出たらダメだな。ちなみに本人自身も戦闘能力が非常に高く、なんとマリサのファイナルスパークを能力なしで余裕で切り刻むことに成功。頼姫が強すぎるだけだからね。マリサお母さん側悪くない。この能力で例えば全てを焼き尽くす神の火、愛宕様の火を出すこともできます。愛宕様の総本社は京都佐賀に鎮座する演技式台社の愛宕神社で、祭神は火の神である火の家具土神穂の家具土の神だよな。かなり有名な神様も召喚することが可能なのか。もし青万の神様を出せるということなら、日本の神話上で最強と言われるイザナミも下ろせる可能性は高いですね。実際にアマテラス大神も出しているしな。このイザナミですが、皆さんもよく知る日本の国土やたくさんの神様を生んでいくのですが、残念ながら先ほど紹介した火の神様である家具土を生み落とした際に、大やけどを負いなくなってしまいます。そして、死後の世界読みの国の住人となったイザナミは、1500もの亡者を従え、雷を操る恐ろしい神様になりました。まさかの闇落ち。人間が必ず命を落とす理由、それはイザナミの呪いによるものと言われるほど、それだけの影響力を持つ神様ってことか。つまり、イザナミを呼べば、自動的に1500の亡霊を従わせることも可能。いくらヘカーティアが3人といえど、1500人の亡霊プラス日本最強の神と、頼姫なら間違いなく勝てるでしょう。これは間違いなく勝てるでしょうね。よくよく考えてみると、ズンさんの言葉を借りると、ヘカーティアはゲームに登場していて、頼姫は強すぎて漫画でしか登場していないことからも頼姫が強いことになりそうです。でもインタビューで月の民や地上のものは相手にならないと言っていたぜ。もしかしたらそのままの意味かもしれませんが、一般人も合わせた平均した強さでの意味かもしれないのでそこは何とも言えないです。なるほどな。それにしても改めて頼姫の強さが分かったよ。さらに頼姫には他の者には成し得ないヤバい技があるのです。それは弾幕を食すこと。ある意味で最強じゃん。それでは次に紹介するヘカキラーキャラは交流道4面ボスの玉作りミスマルです。ほう、初めて解説するキャラだな。ミスマルは最近のキャラだし、結構謎が多いキャラでもあるよね。そう、彼女は古の鉱物から勾玉を作り出す神様。交流道で採掘されている有樹は勾玉を作るのに向いている鉱物。大天狗が山に穴を開けまくって掘り出していると知り、彼女は慌てて現地調査に来ました。これは有樹が悪の手に渡ると危険だから、さらに言うと、山の環境破壊も気になっていたとのこと。欲望のままに山を切り崩し、資源が尽きるとともに打ち捨てられた鉱山跡をたくさん見てきたようですね。4面ボスは6面へと導くようなキャラが多いがミスマルもそんな感じだよね。そう、先ほど紹介したように環境のことを考えていたりと、黒幕が多めの4面にしては純粋にいい道案内人ですね。エクストラでも手助けをしてくれるのでかなり性格のいいキャラという印象は強いのではないでしょうか。ズンさんのキャラの傾向として、意外といいやつキャラは強キャラな感じするからミスマルも強そうだな。そんなミスマルの能力を教えてくれよ。彼女の能力はシンプルかつ非常に強力な能力なんですよ。その能力は勾玉を作る程度の能力。はい、なんだよそれ。全然強そうじゃないじゃん。エビスエイカの上手に石を積む程度の能力並みに弱そう。間違いなく歴代トップクラスの弱小能力。しかしそんなことはないのですよ。この能力の真の強さに震えてしまうこと間違いなし。玉作りミスマルの取り扱う勾玉は、生き物の魂を込めることができるマジックアイテムです。彼女のテキストによると、わずかだが、能力や気質、記憶までもコピーして収めることができるとのことですよ。おお、他人の能力をコピーできるのか。しかしわずかということで制限はあるようですがね。わずかということから時間制限か能力の制限はあるものと思われます。しかし勾玉の力を使えば、能力をコピーしたり、相手の情報を読み取ったりすることはたやすい、と書かれていて、ヘカーティアでも弱点といった情報や、能力のコピーをすることができるでしょう。つまりファストコピーといった感じだな。その通りですね。またこの能力のいいところは、勾玉に収めればいいだけなので同時発動が可能なはず。これを応用すれば、たった3秒で片付けられるのです。バカなヘカーティアを3秒で始末だと。まず、能力の制限については能力の強弱だと分かりかねないので、能力の制限については時間制限と仮定します。能力の制限が時間制限だとしても、3秒なら余裕で可能だろうな。用意する能力は、コメージ小石の無意識を操る程度の能力、ヤクモゆかりの境界を操る程度の能力、あとは好きな火力の高いスペカを閉じ込めておけば OK なので、マリサのマスパを借りることにします。なるほど、確かにいろんな
キャラの能力を複合をすれば勝ち目がありそうだぜ。まず準備段階として、コメージ小石の無意識を操る程度の能力で気づかれることなく、ヘカーティアに忍び込み、自身の能力で弱点のコア情報を得ます。そして得た情報でそのまま八雲ゆかりの境界を操る程度の能力でテレポート。そして山をも破壊する威力を持つマスパをゼロ距離から当てればコアは消滅するでしょう。きっちり準備していたらガチで3秒、それどころか1秒以内でやれそうじゃん。また未知数ですが能力で、行為の象徴として知られる3種の神器の一つや坂見の勾玉を作ることもできそうなんですよ。長い歴史を持つ八坂見の勾玉は神話の中で、アマテラス大神が武装をした際に、身につけたという伝説の宝玉だよね。まあ実際はアクセサリーとして付けられただけなので、どんな能力があるのかは不明ですが、でも他のゲームとかではよく最強クラスの武器や装備として扱われるので、東方でも非常に強力なアイテムとして活躍するかもです。最後はかなり妄想チックですが、玉作りミス丸の能力を工夫すれば色々と対策ができそうですね。視聴者さんの考える複合でヘカーティアを倒す方法があれば教えてくれよな。ということで次に紹介する、ヘカキラーキャラは東鉄ユーマです。ああ、地区紹介の組織である強欲同盟の同盟長を務めているユーマならありえそうだな。そう、彼女なら寝てても勝てる可能性があります。東鉄ユーマの強欲同盟は組織力が高く、空中や圧倒的な大きさで俯瞰視点で戦う鷹の動物霊の組織、競馬組、秘訣組と並んで地区紹介を牛耳る三大組織の一角。しかし、敵と争うことは極力避け、脅しても通用しない相手なら抱き込もうと試み、無理だと判断すれば表面的でも協力関係を結ぼうとし、それでもダメなら撤退を選ぶという暴力が正義の地区紹介では異質の組織であり、全面戦争は本当の最後の手段としているようです。こわ表な見た目と違って、かなり賢いリーダーなのか。そのため敵と同盟を結ぼうとするという性質上、空手や暴力等の手段を選ばない他の組織と比べ、実力は劣っていると言われています。しかし本来は部下からは無敵に等しい能力を持っていて、頼りになりすぎるボスと慕われています。無敵に等しい能力って一体どんなものなんだよ。そんなユーマの能力は、何でも吸収する程度の能力。物体は愚か力や欲といった実体のないものまで、有機体無機体問わずに、ありとあらゆるものを貪欲に吸収してしまうのです。無機物もいけるってヤバすぎるな。よっちゃんもできていたが、それはもう言ってあげないで。さらに飲み込んだものを理解し、自分の力に変えてしまうことができます。例えるとすればカービィみたいな感じですね。おお、吸収して人の力を得ることができるのか。確かに無敵に等しいは過言ではないぜ。先ほど紹介した玉作りミス丸と少し被りますが、彼女の場合は食べれば能力を得ることが可能。おそらく制限もないでしょう。それは強すぎるぜ。ただし、玉作りのような同時発動みたいなことはできないと考えられます。なので冒頭でも紹介したような頼姫の能力をコピーすれば、全然勝てる可能性はありますね。得られたらの話ですが。なるほど、また次紹介されるキャラの能力でも勝てそうだ。また同時発動は無理でも順番に出せば、確実に倒せる可能性があるのですよ。一体どういう使い方なんだ？本当に遠回りではありますが、息吹スイカの蜜と素を操る程度の能力で仲間を増やす。口に出すと自体を逆転させる程度の能力でその先ほど作った仲間でヘカーティアに逆転勝利というやり方もあるんですよ。待って待って、霊夢部長わかんないよ。一体どういうことなんだ？ちょっと難しかったですね。まず、スイカの蜜と素を操る程度の能力は他人の心の距離を操ることができるのです。これで親密になって仲間が作れるってことね。そう、そしてサブメの口に出すと自体を逆転させる程度の能力をその仲間に対して口にするのです。サブメの能力にはいくつかルールがあってややこしいのですが、おそらくこの能力は他人でないと発動はできないのですよ。なるほど、だからスイカの能力で仲間を作るってことか。それでうまくルールの条件にのっとってやればあとは寝てても勝てるのです。確かにあとは仲間にやらせれば寝てても運命的に勝てるということだな。まあ色々条件があってかなり遠回りですがね。それならば、一発目に話した頼姫や次に紹介するキャラの能力を発動した方がいいでしょう。おい、その次のキャラの能力は頼姫と同じぐらいチートってことかよ。めちゃくちゃ気になるぜ。そうなんですよ。まあサムネイルでバレてますが、それは口にしたらダメでしょ。それでは本日ラストに紹介する、ヘカキラーキャラは、迫力楼のお嬢様である西洋寺ゆゆ子です。爆食する程度の能力か。全然違います。ヨーヨー無で起き大変の市販者であり最後の6面ボスが西洋寺ゆう子です。冥界にある迫力楼に住む西洋寺家のお嬢様だよな。1000年以上も亡霊のままという極めて珍しい長寿の亡霊です。しかしゆゆ子本人曰くまだピチピチの幽霊とのこと。かわいいな。人を恨むこともない上に幽霊の統制を取ることができる能力が買われ、閻魔様から幽霊管理を命じられていますよ。言っちゃえば幽霊
の頂点に立つ人なんだよね。いつもほほんとしているゆゆ子ですが、どの作品でも異変の元凶を誰よりも先に掴んでいたりと底の知れないすごい人。例えば東方映画賞にて、ゆゆ子のセリフからは初めから、かぐやたちが犯人と睨んでいることがわかります。他にも東方奇想天とかでも知っているような口ぶりだったよな。あれ？そういえばゆゆ子の能力って何だったっけ？これは覚えてなくても当然です。なぜならゆゆ子はこの能力をあまり使いたがらないから。おいおいおい、それほど強力ということかよ。そう、ゆゆ子の能力はなんと、資料を操る程度の能力。こちらは文字通り抵抗なく生物を殺す能力です。完全に壊れてるじゃん。ただし能力は即死させるのか死に誘う程度なのかわからないのです。あと神に効くかどうかはちょっと不明ではありますね。ちなみにヨーヨームテキストによると人と妖怪には効くようです。もし神でも通用するのなら勝てる可能性はありそうじゃんか。しかし映画賞にて不老不死の模倣を死なせてあげようとしたので、即死の方だと思われます。またセリフから大体の種族でも効果を発揮できるようですよ。大体のものは死なせることができるようですが、蓬莱人の模倣、つまり不老不死の模倣は殺すことができず、ゆゆ子が無言になったり、従者の用務に怖いわと言っていますね。蓬莱人には効かないのか。この能力で消すなら3人同時に現れる前に1人ずつ始末するのがいいでしょうね。ちなみにヘカーティアは3人ですが、元ネタのヘカテイはもともと3人が1人となっている神様。ズンさんももともとそういったキャラにしようかと思っていたようですが、さすがにキャラデザインとして怖くなるので1人ずつにしたのです。となると、1人を始末すれば全員停止する可能性もあるかもです。逆にコアを始末ないことには能力が効かないという場合も考えられますね。もしそうなるとかなり厄介だな。しかしご安心ください。ゆゆ子の資料を操る程度の能力はさらなる効果があるんですよ。この能力のすごいところは先ほど紹介した能力によって殺された者の幽霊はゆゆ子の支配下に置かれ、成仏することができないとのこと。恐ろしいようだけどゆゆ子の手下ならあり説。もし即死が無理でも幻想郷中の強力な能力者を手下にして襲いかかればまさに百鬼夜行。ヘカーティアとて幽霊化した幻想郷中の強者揃いなら勝てるでしょう。やり方はマジでカオスだが確かに勝てるな。ちなみにこちらの操る能力はゆゆ子の生前の能力が発展したものです。つまり亡霊になってから覚醒して身についた能力ってことね。でもゆゆ子がこの能力をあまり使いたがらない理由がよくわかるよ。非常に恐ろしい能力ですね。持ち主が朝食も忘れるほどのんきなゆゆ子でよかったですよ。ちなみに能力もすごいですが、防御も完璧。ゆゆ子は未練で亡くなった亡霊、西洋あやかしの下に眠る死体を、なんとかしないと消えないという無敵さを誇るのです。防御のアフターケアもバッチリかよ。さすがはゆゆ子様だな。他にも意外なキャラがヘカーティアに勝てそうなキャラがいてとても面白かったよ。能力を工夫すればうまく立ち回れる可能性はありますよね。それでは今回の授業を終わりますよ。視聴者さんが思うヘカーティアキラーがいれば教えてくれよな。それではここまでご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。